こんにちは。 D さん次消息、このツインテールがすごい。多分1位の男ガオンです。去年は会社員代表として会社を燃やす再燃をしましたが、今年はなんと日本に引っ越ししてまた無職の求職者なので、会社を燃やすことはできませんでした。全世界の会社員の皆さん、ごめんなさい。